やっほー人間、あっという間に8月だな。ということで、今月末でなんと3歳になる予定のチワワのごまじろです。さてさて、そんな8月ですが、お前ら体調は大丈夫か？暑い日が続くからな、気をつけてくれよ。ちなみに、かくいう我が家の父ちゃんは、先月末にめまいがー、めまいがーとフラフラしてたぞ。そんでもって、そろそろ良くなってきたかもって、朝ごはんの時に牛乳をガブ飲みしたら、賞味期限の切れていないはずの牛乳が腐ってて、お腹ピーピーだ。賞味期限の切れていない牛乳は腐るなんて、と思うだろ？腐るんだよ。牛乳の腐った元凶を作ったのは、もちろん我が家の資源エネルギー省の母ちゃん。このくっそ暑いのに、冷蔵庫の温度をすべて弱。ボガちゃんはクーラーを使うから、節電節電、弱弱弱って言ってたら、父ちゃんお腹ピーピーでおトイレでお水ジャージャー。過剰な節電は余計に被害が拡大する良い例だな。ちなみに、暑い夏は冷蔵庫のドアポケットあたりはなかなか冷えなくて、牛乳が腐ったりとかあるらしいぞ。お前らも気をつけろよな。ところで母ちゃん起きてこないな。まだかな、まだかな。結局起きてこねえな。さて、めまいとお腹ピーピーから復活した父ちゃんだが、元気になったし、お盆の前にお墓の掃除でもするかと、いそいそとお墓参り。お掃除するぞと筆触を持っておりゃとお水をかけたその瞬間、突然機能停止。そのままうずくまりぎっくり腰、またぶついてねえな。それを見た母ちゃんは呆れ顔。ということで、漏れなく俺のお散歩の回数も減ったのであった。とまあ我が家の父ちゃんは一人で家族を巻き込みてんてこまいになる夏の日でした。まあとにかくだ、お前らも夏は無理せず節電もそこそこにしとけよ。ということで、2歳の可愛い時期が残りわずかになったチワワのごまじろでした。またねー。